皆さん、こんにちは。一塁の柏原と言います。それでは、一塁情報系の説明をさせていただきます。一塁では現在、メディア情報学、経営社会情報学、情報数理工学、コンピューターサイエンス、この4つを柱とした情報学及びコンピューターエンジニアリングの、学問をですね、研究教育しています。でこの情報系学問というのは現在の社会にあって、非常に重視されている学問領域といえますが、この図はですね、内閣府が出しています人類の変遷を描いたもので、ここではですね、人類はまずこの、主要社会を築いて、その後農耕社会、工業社会、そして情報化社会というのを築いてきました。そして現在はこの情報化社会から次の社会、ソサイアティ 5.0、あるいは超スマート社会と呼ばれる社会に移行しつつあるということが言われています。この新たな社会の特徴は、サイバー空間、情報基盤とする仮想空間とフィジカル空間を融合させて、人間にとってより便利で快適な社会を築くというところにあります。こうした社会を築くためには、これまでの情報化社会で築いてきました情報通信技術がもちろん基盤になりますし、また人と人、あるいは物と物の間をつなぐ情報とか知識をいかに活用するかということがキーポイントになります。こうした技術や活用方法に関する研究教育を行っているというのがこの情報系学問ということで、今後の情報、今後の社会、ソサイティ5.0の中においても非常に重要性の高い学問ということが言えます。特に現在ですね、すべての情報とか知識が皆さんご存知のようにデジタル化されようとしていまして、現在ですね、膨大かつ多種多様な情報がウェブを中心に入手可能となってきています。一方で膨大があるがゆえにですね、人手でハンドリングするのは非常に困難で、必要な情報を適切に抽出できるするということが困難になっています。こうした情報のハンドリングというのは、人間がより便利でかつ快適な社会を築く上では必要不可欠なわけですけれども、それをやるためにはですね、AI をはじめとする人工知能をはじめとする高度な情報処理というのが必要になってきます。こうした AI、ビッグデータといったような高度な情報処理っていうのは、我々一塁が現在取り組んでいる課題です。そうした意味でも、一塁が関与しています情報系学問というのは、今後の情報社会によってなくてはならない学問であるということが分かっていただけるかなと思います。で、以上が一塁が取り組んでいる情報学の重要性というお話をさせていただきましたけれども、この一塁での教育目的はですね、以上を踏まえまして、以下の2つのことをできる人材を育成するということにあります。で、まず、情報環境、先ほど言ったような情報環境の変遷を学んで、変化を先取りできるような人材を作るということ。また、人と人、あるいは人と物、あるいは物と物でもいいですけれども、また、人と社会をつなぐ、そうしたコミュニケーションですね、高度化を行う、あるいは新しいコミュニケーションの形態を開発する、そうしたことに貢献できるような人材を育成するということを目的に掲げています。これらの2つの教育目的を達成するために、情報学とコンピューターエンジニアリング、この2つの学問領域をベースにした教育や研究を展開しているということになります。で、それぞれの学問ごとに2つずつプログラムが配置されていまして、まず、一類の4つのプログラムということで、情報学に関するプログラムとしては、このメディア情報学というのと、経営社会情報学があります。それから、コンピューターエンジニアリングに関するプログラムとしては、情報数理工学とコンピューターサイエンスプログラムがあります。で、この4つのプログラムを連携しながら、情報系の教育、研究というのを進めていますけれども、こちらの情報数理工学の方では、様々な現象のメカニズムとか原理を解明する、
という研究を行っておりまして、コンピュータサイエンスの方ではですね、次世代の計算機システムであるとか、ネットワークシステムに関する研究となっています。で、また一方、メディア、情報系ではですね、人と人、あるいは人と物をつなぐ情報メディアに関する研究と、社会マネジメントに関する研究、っていうのを、こちら、経営社会情報学、メディア情報学の方で進めています。で、各プログラムには教員20名から30名、配置されています。で、それぞれのプログラムを履修した学生は、本学の大学院に進学する学生が多いわけですけれども、こちらのコンピューターエンジニアリング系の2つのプログラムを履修された学生さんは、こちら、情報ネットワーク工学専攻へ進学される学生、大学院ですね、進学される学生は行っています。一方、メディア情報学、経営社会情報学を履修した学生さんは、この情報学専攻の方に進学する学生さんが増えているということになります。はい。それでは、それぞれのプログラムについてですね、少し詳しく研究内容についてお話をしたいと思います。まず、このね、メディア情報学の方から話をしたいと思います。はい。メディア情報学では、人や社会にとって快適で豊かな情報メディア技術に関する研究教育を展開しておりまして、大きく3つのグループに分けることができます。一つ目は、人の五感をエンハンスする五感メディアに関する研究です。二つ目は、人の知性を代行する、あるいは支援するような知的メディアに関する研究。そして三つ目が、人の感性に働きかける、この感性メディアに関するもの。この三つに分けることができます。それぞれ、研究を展開していますけれども、まず五感メディアの方では、音声とかですね、動画像、またはこういう触覚ですね。まあ、そういった情報を扱うメディアに関する研究を推進しています。また、知的メディアの方では、人工知能とかですね、あるいはエージェントなどを用いて、知性代行、あるいは知性を支援するような、そういったメディアの研究開発を進めています。そして、感性メディアでは、アートですね。アートとか、感性、人間の感性を扱うメディア。そういったものを、開発する。そういった研究を実施しています。で、このメディア情報学プログラムで想定されている、就職先のイメージはですね、この IT エンジニアとか、デジタルメディアエンジニアなど、ここに書いているようなキャリアを想定しています。次に、経営社会情報学ですけれども、こちらのプログラムでは、経営情報、社会情報を活用して、多様な組織における経営、運営、管理の方法論や技術を学ぶということになっています。そして、数理的な知識、論理的な思考を培い、また、高度な、情報の応用を試みるということを、実践しています。で、研究テーマは大きく、この4つほどに分かれていまして、経営情報システムに関する研究、サービスサイエンスに関する研究、人間工学に関する研究、リスク工学に関する研究ということになっています。で、就職先のイメージですけれども、インダストリアルエンジニアとかシステムコンサルタントをはじめとするこうしたキャリアが想定されています。次に、コンピューターエンジニアリングに関するこちらの2つのプログラムについて、少し詳しく説明をします。情報数理工学プログラムの方では、様々な現象に対してですね、数理、アルゴリズムを用いて解明すると。いうことをやっていまして、研究としてはこの大きく4つに分けることができます。1つ目がこの基礎理論ですね。で、2つ目が数理モデリングとしたものですね。それから人工知能機械学習。具体的にはこういったテーマ。それからハイパフォーマンスコンピューティング。
具体的にはこうしたものが挙げられます。で、このプログラムでは特にですね、この数学と情報を活かせるパイオニアを育成するという観点から、就職先のイメージとしてはですね、情報処理系研究者であるとか、システムアナリスト、システムコンサルタント代表として、まあ、これらのキャリアが想定されています。最後にコンピューターサイエンスプログラムですけれども、こちらでは次世代コンピューターシステム、ネットワークシステムを含めてですね、そうしたシステムとその利用に関する教育研究ということで、大きく3つのグループに分けられます。1つ目はまあプログラミング系、それから理論系、ネットワーク系というふうになります。こうしたことを中心に、例えば射射間通信であるとか、スマートハウスの研究、また、高速シミュレーションとか人工知能学習の研究を行っているというところです。で、就職先のイメージは、ゲーム開発者、またデータサイエンティスト、システムエンジニアリングなどの、こうしたですね、キャリアが想定されています。はい。簡単ですけれども、一類の4つのプログラムの説明をさせていただきました。ぜひ、興味ある方はですね、将来、こちらの方に来ていただいて、情報メディア、コンピューターを活用してですね、未来の社会をぜひ築いていただきたいなというふうに思います。以上で説明を終わらせていただきます。ありがとうございました。